はい、どうも、リュウリカです。第3次スーパーロボ対戦 Z 連続編やっていきます。バルゴログラウリー S を手に入れて、改造ちょっと攻撃力だけじゃなくて、ちょっと運動性と照準値だったり、ランボルトレオンだったら、ヒットポイントと照準値みたいな感じで、ちょっと特性に合わせて改造していくようにしました。で、高性能レーダーをバルゴラにつけて、まあ、ちょっと、ね、最初の、気力なしで使える P 兵器が射程2ってことなんでね、ちょっときついかなと思って。で、ちょっとつけてみました。はい。じゃあちょっと早速次行ってみます。では、我々はレイラインをたどり、中央大陸北部の敵中枢への威力偵察を向かう。了解者、我々はこの基地を共闘部隊を集結させ、来たる決戦の時に備えよう。本当にいいんですか、節子さん。ええ、私が使っていたエイクロス、大事にしてね。ありがとうございます。今までありがとう、エイクロス。今度は彼を守ってあげてね。随分とセンチメンタルだな。ずっと一緒に戦ってきた機体だもの。そういう干渉がいつか君を滅ぼさないといいね。なんだ。なんか変なことになったな、また。なんだよ、あんた。節子さんに失礼なこと言うなよ。なんだよ。ガキが調子に乗るなよ。オリオン。チッ。何なんだよ、あの人。ごめんね、ちょっと気難しいところがあって。そのオリオン君も、を一言で騙せる節子さんの迫力は大したものですな。そんな。いや、私もイメチェンして節子さんに怒ってもらえるキャラになりますか。サルディアさんって気の強い女の人が好きなんですか。はい。ついでに気の弱い女の人も、どちらでもない人、女の人も、男の人も好きですよ。節操ないんですね。博愛主義者と言ってくださいよ。節子さんの仲間っておかしな人が多いんだな。すごく暑苦しい人や、いつもお金の感じをしている人もいるし、でもとっても頼りになるのよ。頑張ってね、節子さん。俺たちも後方から援護するから。ありがとう。でも無理をしてはダメよ。あなたのことを大切に思っている人を悲しませるようなことはしないでね。了解。なんでこれこんなとこに来るようになっちゃったんだ。一番上じゃなくて。どうしたんです、ランドさん。ビールをお持ちでないようですが、今夜ここで会えだ。周囲一帯にサイデリアルを感知されていないし、飲んでも罰は当たらないし。クロウよ、スポンサーがいるからって気が大きくなってやなってねえか。まあな、戦いの連続はたまんねえが、こんな風に物質的に恵まれている状況も数年ぶりかもしれねえ。これも一重にアドベントさんとブルーさんの物資調達能力の賜物ですね。いや、感謝感謝。そうだな。もしかしてランドさん、どっか体の具合が悪いのでしょうか。何？おいおい、大げさだな。いや、あんたにかかる病原菌があるのなら、一緒にいる俺たちはとっくに感染してるだろうからよ。ですね。すぐに我々も精密検査を受けないと。あのよ、お前だ。やっといつものらしさが出たか。もしこれで乗ってこなかったら、あの禁断の読み穴を使おうと思ってましたよ。悪いな、気を使ってもらって。で、どうした、ザヒート。あんたが先を立つってことはよっぽどのことを抱えてんだろう。まあな。秋の夜は長い。退屈しのぎってわけじゃねえが、聞かせてくれよ。節子には話したことがあるから、俺には修理屋の師匠がいた。その名を、シエロビーター。俺に修理屋の技術と、人としての生き方と、スマイルを文字通り叩き込んだ男だ。ランドさんのスマイル、そりゃ随分と罪作りなことをされたものですな。ビーターってことはメールの関係者さん。ああ、親方はメールの親父さんだ。そのメールさんという方は、
その説明が難しいんだが、いいだろう、婚約者で。婚約者ですよ。おい、グロー。違わねえだろ。とりあえずそれでいい。きっとランドさんのフィアンセですから、ムチムチプリンの肉体派グラマラスがガールなんでしょうな。で、その親方さんがどうしたんだ。親方は俺とメールの目の前で時空振動に巻き込まれて消えたんだ。だから俺とメールは時空振動の情報を求めて各地を旅していた。その旅の途中で大時空振動のが起き、あとはあっちこっちに飛ばされての戦いの日々ってわけだ。そうだったのか。その親方を見つけてねえってのに、まさかメールとも剥がれてしまうとはな。まさかあんた、柄じゃねえな、ねえよな。願掛けなんてよ。だがよ、ちょいって自分が情けなかったんだ。オリオンが抜き出したスフィアの情報が節子のバルバル、マルゴラだったとき、節子に良かったなっていう俺の裏でガルネオンとメールじゃなかったことに気落ちする俺がいたことがよ。だからよ、本気でメールが見つかることを願うなら酒ぐらい立たねえとな。暑いですね、ザヒート。それが俺の生き方だからな。どうしました、クロウさん。あの暑かるし、熱いスマイルとシュリア、もしかしてあの時俺が会ったの。不安になる必要はない、ランド。アドベントか。いい星の巡りになっている。きっと君は宇宙の人にすぐ会えると思うよ。ありがとうよ。お前さんの星の内を信じてみるよ。だが、断種は俺のけじめだ。少なくともメールが見つかるまでは継ぎさせてもらうぜ。自ら痛みに耐える。君はやはり傷だらけの死だな。獅子神様、私たちをお救いください。願いなさい。あれおお、巫女様。巫女様、ご神託を。そんなお唱えなさい。さすれば獅子神は必ずや力を貸してくれます。ガンガンレオン、ガンレオン。ガンガンレオン、ガンレオン。ガンレオン。やばいな。シーガミ様、我らに力を。第10話。傷だらけの獅子、荒野に吠える。今度こそサクッとクリアする。さっきはゲームオーバーになっちゃったからね。タクヨ、このレイラインっていうのはどこまで伸びてやがるんだよ。ラドさん、キャンディー舐めます？少しは気が紛れると思いますよ。キャンディー？この俺が？アルコールを絶っている方は甘いものが欲しくなるって昔本で読んだので。ありがとうよ、節子。だが言っとくが、酒を絶ってるから不機嫌があってるわけじゃないんだ。どうでしょうな。でも玉感立てますよ。これでもう3日もビールも飲んでません。また3日で褒められたわよ。これまでが飲みすぎだったんだよ。そういうクロウさんは、ここ3日はランドさんの分までビールをいただいてますね。せっかくブルーが調達してくれたんだ。飲まねえのはもったいないだろう。いえ、腐るようなものではありませんし。クロ、てめえ。不機嫌で周囲に当たり散らすぐらいなら、断酒なんかやめちまえよ。確かにお前の言う通りだが、どうにも納得できねえ。苦しみに耐えるんだ、ランド。それこそ君という男だ。ここまでストレスが溜まると、なんかこう、はーっと、ばーっと発散したくなるぜ。いろいろやばいな、こりゃ。この調子だと、あ、いつか爆発する。気をつけてください、皆さん。レーダーに反応があります。火器は出撃を。来ると。サイリアル。レイラインに近い。あの街を潰しに来た。なんか最初のマップに似てるな。火器交代しろ。敵はこちらを攻撃対象とはしていない。街を見捨てるのか。冷静になり、クロウ。ここで我々があの部隊を迎撃したぞ。として、それは一時の勝利に過ぎない。理屈は結構だ。ああいうのを見過ごすのは俺の主義じゃねえ。私の指示が聞けないのか。悪いな。俺はあんたの部下になった気はねえ。己を紛る気はないか。揺れる天秤の悪役だな。俺は揺れる天秤なんて名前じゃねえ。クロウブルーストだ。うおお。そう来なくちゃな。私も行きな。アドベント。誤解しないでもらおう。私はこの行動に賛同したわけではない。ただ、今後の戦略を考えるに余計な損害を出したくないだけだ。了解だ。先のことは後で考えるとしと。まずは連中を叩く。
ランドさんの行動が結果的にあの弁当を動かしたんですね。やるぜ、やるぜ、やるぜ、これやるぜ。そこまでだ。これ以上の燃料は必要ね。ある意味、あっちのサイデリアルには起動ブロックだが、ランドのフラストレーションを受け止めてもらおう。行くぜ、サイデリアル。今日の俺は止まらねえぞ。敵ユニットを一気も待ち入れず全滅させる。あ、やばい。あれ？これどういうことだ？で行かないといけないってこと？結構辛いな。無視される。倒せない。おお、これまずいな。倒せない。やばい。これ移動後攻撃持ってないやつは全部あれだな。
これも一撃で倒せない。
なんて恐ろしいナインドだ。まあでもなんとかしのいだな。うわ、あんなとこに移動すんの。真ん前に入るしかないんだ。これもう限界だな。に立てばいいか。おお。でもいいか。1、2、3、4、5、6、7。もう倒せねえな、さすがに。倒せた。これで入れないでしょ。これで。すごい奇跡だ。ざっとこんなもんよ。まぁ、ちょっとやりたいねんかな。ランドさん、結果オーライってことにしようか。今回だけは。カキ、気をつけろ。増援が来る。見たことのないタイプの機体。知ってるか、おっさん。多分ですが、導入が予定されてた新型無人機だと思います。さすが敵の本部に近くなっただけあるぜ。新型を出してきやがったか。ふぅ。
ち同じ無人機でもコウモリ野郎とは段違いの攻撃力だぜ。クソ、タレが街から何か出てきます。あれは完了。おいおい、酔っ払いかよ。何をやってるの。やっほー、やっぱり節子さんだ。それにクローモン、メール、関連を祈ってるのはメールか。ダーリン、ダーリンもいるんだね。お前、ごめんね、バルグラが戦ってるのが見えたんで、私もガンレオンで助っ人に来たんだけど、やっぱり私じゃんガンレオンはまともに、えいや、メール、そこを吹くんじゃねえぞ。ラノさん、待て、待てって、ここは彼に任せる。こんなもん、へでもねえよ。でも、ほら、かかってやれ、新型。グー、無茶だよ、ダーリン。早く逃げろ、メール。でも、こんな痛み、お前がいないことに比べろ、へでもない。俺は、こんな奴らに負けるような男じゃねえ。おお、獅子神様泣いておられる。マグナモードが起動したか。ジョージマグナモードかよ。これでなんとか。絶好調だな、ガンレオン。当然、町中の人が毎日ピカピカに磨いて丁寧に整備してくれたから。町中の人が、そう、ガンレオンを愛されてるんだから。俺も愛してるぜ、ガンレオン。またお前と一緒に終われだ。もう今日だけだからね。分かってるって。俺たちは誠実な対応と従業員のスマイルが売りのさすらいの修理屋ピーターザピザかな。俺は修理屋だ。上がった根性は叩き直す。大型寛容のレンチだ。こいつは効くぜ。
強い。戦うんだ。生きていれば必ずチーフやドビーにも会える。相手の動きの3手先まで読めば。この世界の悲しみを払うために感じる。タービンの中のスフィアを。コンバットアクションゴー。今の私ならやれる。これめっちゃかっこいいよな。私の戦いはまだ終わらない。すごい強いな。さすがに一撃じゃダメか。ただ次で終わる。が出てくるとなると、こいつらに勝てないようじゃとてもここから戦っていけねえな。よし、とどめい。
わった、よっしゃ、完勝だ、やったね、ダーリン。でも、痛くなかった？心の痛みに比べりゃ、この程度の傷、物の数じゃねえさ。ダーリンはやっぱりダーリンだね。でも、カネオン、ずっとマグナモードで大丈夫なんですか？俺もこいつも燃えてるってことだぜ。どうだろうな。誰かさんの破壊魂にガンレオンも合わせてるんじゃねえのか？ダーリン、私のいない間で何してたの？何もしてねえって。俺はいつだって額に汗して働くさすらいの修理屋だ。ではランドさん、そろそろそちらの方をご紹介願います。そうです、そのダーリンって呼び名も込みで。君は進まねえがな。その前にダーリン、街へ急いで。どうしたメール、そんなに慌てて。みんなに獅子神様のことを説明しないと。獅子神様？とにかく急いで。おう、なんだかよくわからねえが、そこまで言うなら。傷だけのし、やはり君はナイスガイだ、アルベント。ガンレオンは神様。はい、巫女のミエル様の言う通り、獅子神さんにお一緒にしたら、長年悩んでいた水節が治りました。私も祈りしたら、息子の反抗期が収まりました。マジかよ、どういうことだメール。私、地区振動に巻き込まれた後、この町にガンレオンと一緒に飛ばされたんだけど、空から落ちてきた私たちを見て、町の人たちは神様が来たって大騒ぎしたの。だからって展開に無理がありすぎだろ。私もそう思ったんだけど、時空振動に巻き込まれた人たちってやっぱり不安になるじゃない。だから何かにすがりたかったんだと思う。でもよ、ダーリンの言いたいこともわかる。でも実際にガンレオンに願い事をしたら、それが叶ったって人も出てきたし、私もこうダーリンに会いたいって願ったら、こうやってまた会えたしね。そりゃ偶然だろ。そうとは言えないな、アドベント。天は自ら助くる者を助く。きっとその人たちは顔料を願うと同時に自らも努力をしたのだろう。そしてこんな時代だ、誰もが痛みを我慢して生きている。ガンレオンのスフィアがそれに反応して何かしたっていうのか。そう考えるのも悪くないだろう。まあな。死神様が町を出るというのは本当ですか？メール様、そうなったらこの町は誰が守ってくれるのです？今回は死神様に祈りを捧げたら救世主が現れてくれましたが、これからはどうする？メール、屈折同然になっちまったランボルト・レオンを代わりに飾っておくか。そのメール様、メール様、何その死神様にお口添えを案ずることはない。なんですあなたは。君たちの願いは死神様に届いた。この町を襲う者は今後は現れない。これは私がそう断言しよう。おお、我々助かったのか。いいんでしょうか、あんなこと言ってしまって。だったらそれを本当にするためにやるしかないですね。私たちは敵の新型を叩き、本部に肉薄しつつあります。おまけにスフィア搭載機は2機あります。このまま我々が進めば、実害のないこの程度の町は、レギュライン付近にあっても無視されるでしょう。私たちが敵の標的となることで、町を救うことはできるんですね。いや、俺たちが救うのはこの町だけじゃねえ。そうですね。というわけで皆さんよろしくです。ダーリンのフィアンセのメールビーターです。フィアンセって、ランドさんの？あ、美女と野獣カップルって言われるのは慣れてるんで気にしてませんから。誰が美女だ？いやー、ランドさん。なんでよっさん。人の趣味ってそれぞれですね。何が言いてんだよ。まあまあ、ダーリン。他人のジェラシーに構ってないで。確かに焼けてしまいますな。今日のランドさんはいつも以上に熱い男でしたから。うん。体を張って守ってくれたこと、私ずっと忘れないよ。お前そりゃ、愛の力って偉大だよね。俺はビール飲みたかっただけだ。何よそれ。何度も君を大切に思ってることは間違いないよ。私の名はアドベント。メール、君を歓迎するよ。あ、はい、よろしくお願いします。出発は明朝だ。それまでに町の人たちとの別れを済ませるといい。どうした？人を呼ぶか？そんなんじゃないけど、あの人は朝キムに似てるなって思って。朝キムに？アドベント。はい、というところで第10話、傷だらけの死、荒野に吠える、なんとか終わりました。
はい、次回はこの続き第11話からやっていきます。どうもありがとうございました。